さあ始まりました、映画を語るライブトークショーシネマトゥデイライブでございます。吉本芸人セブンバイセブン宮平と玉木です。よろしくお願いします。お願いします。さあこの番組はですね、映画に携わるゲストの方をお招きしまして、ライブでお話をお聞きしていきます。ぜひですね、ライブ配信中にコメントや質問などお寄せください。よろしくお願いいたします。お願いします。さあ本日のゲストはですね、映画アンダーユアベッドの公開を明日に控えております、浅戸真理監督にお越しいただきました。よろしくお願いいたします。お願いします。お願いします。浅戸監督でございます、はい。僕らはね、この浅戸監督とも初めてなんですけども、ただね、もう浅戸さんっていうね、この名前からしてね、もうこのね、完全なる沖縄っていう、ね、そうなんです。もう名字がね、こう並んでますけど、だいぶ濃いですね。濃いですよね。大丈夫ですよ、視聴者の皆さん、夕方 の、 あのローカル番組じゃないんで、それだけは沖縄の番組じゃないですからね。沖縄の番組じゃないんでね、それは間違いないようにしていただいて、もう沖縄出身ということで、もういろいろね、もう正直言って、ここからは標準語じゃなく、ナンクルナイサーとかいろいろ使いたいぐらい、方言で進んでいきたいぐらいでございます、ね。なまったりすることはね、多分 あるとは思いますので、そうですね、そうですね、ご了承の上ということでございました。どうしても出ちゃうかもしれないですけど、はい、すみません、よろしくお願いします。はい、お願いします。さあ、浅戸監督は、この映画監督を志してこう上京されたんですか？いや、全くそんなのなかったですね。なく、はい、そう、普通にこう大学とか。そうですね、大学というか、なんか、なんていうんですかね、本当沖縄に住んでる時、さっきもお話ししましたけど、なかなかの暗黒時代で、沖縄の時代が本当になんかもう三井、アンダーユアベッドの主人公、三井って言うんですけど、三井君と激似というか、結構その劇中では物静かで、影の薄いみたいな。そうですね、学校でも家でもなんかこう存在感ないみたいな家でもなの？家でもですね。家でもまあまあいるんだかいないんだかみたいな。そうなんですか。そんな子供時代だったんですけど、だからこう、なんていうんですかね、こうなんか将来何になりたいとか、夢みたいなのとか考えたこと一回もなくて、その日その日を生きてるだよ、ね、感じですよね。それはもう、まあそうですかね、まあとにかくこう、出ていきたい、何かしたいみたいなのはあったんですかね、ざっくりですけど。いや、ないです、ないです、全然ないです。もうとにかく、お家から出なきゃなみたいな。その沖縄にいることじゃなくて、そのどこか違う環境に身を置きたいみたいな。まあなんか、まあ、言うとうち養子に入ってて、お家でなんかちょっとなんか気使うっていうか、なるほど、そういうのもあって、とにかく高校出たら出ないとダメだろうみたいにずっと思ってて、こう今考えると別にそんな気使う必要なかったんですけど、その時はまだなんかこうすごい思春期でね、思春期で高んで、だからただ出れりゃいい、でそのためにはじゃあ大学行って、まあ出るのが一番まあ口実というか、なるほどなるほど、まあ出るきっかけは大学だっていうことで、で出て、じゃあ大学の方で映画の方を。大学もだから映画やるなんて全然思ってなかったんで。そうなんですね。普通に教育学部とか。あれ全く違う。はい、全然違いますよ。好きは好きで映画が、いたんですか、その幼少期からというか。映画は大好きでしたけど、職業にするとか考えたことなくて、ただ大学の時にその友達が、映画サークルに入りたいって言うんで、それでまあついてったんですよ。で、こう映画サークルの人たちって、実習映画を撮ってて、で、ちっちゃいカメラで友達とかこう撮ってるんですけど、なんか映画撮ってるってなんか言い張ってて、まあまあまあ、なるほどね。って思って、それが監督からしたら、これ映画なのみたいなことでしょ。記録じゃないから。友達撮ってるだけじゃないみたいな。なるほど。でも。見ていくと本当面白くて、こうただ芝居、作って撮るだけじゃなくて、こうそれをだらーっと長回しで撮るのかとか、カットを割るのかとか、あと音はどんな音を入れるのかとか、なんか映画ってこうやって作ってるんだって、初めてその作り手の目線になったっていうか。なるほどなるほど。今までは見る側だけだったけど、そうなんです。で、自分だったらこうしてみたい、ああしてみたいってだんだんこう欲が湧いてきて、でちょうどその1年生の時に、黒沢清監督って私の大好きな監督がいるんですけど、
監督がこう学校を作る、映画の学校を作るってなって、映画美学校って言うんですけど、はいはい、で、あ、じゃあそこをなんか自主映画の作る時のなんかのその足しになるかもしれないって思って受けたんですね、うん、ほうほうほう、サークルのためになると思ってですね、はいはい、受けてたらこうたまたま受かって、自分が受かって、うん、でみんなからじゃあもう受かったんだったら行ってこいっつってカンパしてもらって行って、うん、だからダブルスクールというか、うん、だから大学は教育学部だったけど、なるほど、そっからだんだんその映画の世界にこうズブズブ入っていったっていう。ああ、じゃあもう学生の時からやっぱそういうふうなお仕事じゃないけど、はい、まあしてたってことですよね。そうですね、うん、もうだから1年生の時からほぼ大学には行かず、うん、もうずっと、もう半分だから業界に片足突っ込んでるみたいな感じでした。いやでもね、はい、沖縄の時はそんなのも考えてない、はい、ただ出ればいいと思ってたけど、うん、はい、まあ、出たらそういうのに巡り合えたってことですからね。そうですね、うん、なんか引っ張られてる感じ、うんうん、自分からなんかこう映画に近づこう近づこうってしたわけじゃなくて、うん、気づいたらなんかあれめっちゃ映画業界にいるみたいな、うん、ああなるほど、はい、まあ、いるべくしているみたいなことなんでしょうしね、うん、そうなると、まあ流されキャラですね。いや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 、流されキャラじゃないですよ。はい、流されキャラ。シュテージャッサー。今、あえてですか？だいぶ無理して、今だいぶ無理していいよ。だいぶよ。ごめんごめんごめん。だいぶよ。溜めて溜めて絞り出したのがそれだった。言うの忘れてたみたいな。忘れてた。ごめんごめん。さあ、それでは、はい、アンダーユアベッドの、はい、まあ、お話をね、お伺いしていきたいんですけども、はい、まずは予告編の方をご覧いただきたいと思います。はい、どうぞ。どうぞ。俺は同級生に三井という名前を呼ばれたことは一度もなかった。多分それまでずっと。もう一度名前を呼ばれたい。俺はずっと待ってた。彼女のベッドの下で。俺が嫌か！もっと彼女の近くにいたい。ずっと隣にいたい。話してください。はい、ご覧いただきました。ダイヤベットの予告編でございました。はい、結構こう、うん、まあ、はい、まあまあ、とりあえず簡単に内容の方を説明していただいていいですか。なぜですか。まあ、僕が何かを言うよりは、とりあえず、ね、皆さんにそのストーリー的なものを、ね、監督の方からってことね。はい、すいません、すいません。お願いします。そうですね。はい、うん、まあ、アンダーヤベットは主人公が三井直人っていう30男、はい、まあ、30歳の男の人の話なんですけども、はい、うんうん、この男はですね、さっき言ってた私の幼少時代のように、うん、あの家でも学校でも、うん、本当なんか存在感があんまないっていうか、はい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 、人にこう相手にされずに、はいはいはい、まあ、生きてきた人なんですけど、うん、はい、そいつが、うん、あの30になった時に、うん、ある時あの雨の日、うん、梅雨時期の雨の日に、うん、あのコンビニの普通コンビニから帰りに、はい、実家のマンションのエレベーターに乗るんですよ、はい、たらなんかもう下がこう雨でいろんな人がこう傘持ってなんか出入りしててもうびしょびしょで、うん、でもなんかいろんな匂いがこう下から割ってくるんだけど、うん、その中になんか誰かの香水の匂いが一瞬張って香るんですよ、はいはいはい、でその瞬間この30男はバーって11年前のとある女の子のことを思い出す、うん、あ、この匂いって、うん、あ、前にこの匂いの女の子いたみたいな全部思い出す、はいはいはい、で
その子とコーヒーを飲んだこととか、うん、なんかあそういえばその子は自分のことを学生時代唯一三井くんって呼んでくれた人だったわ、うん、みたいに思い出して、うん、であの時なんかこう、まあ、幸せだったなって、うん、で、はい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 、もう一回あれを味わいたいなって、うん、で彼女は今どうしてるだろう、うん、一目だけ遠くからでもいいから見てみたいって探して、まあ、見に行くと、うん、そうするとなんかもう全然別人になってるっていう、うん、当時のあの子ではなく、はい、ってことですよね、はい、うんうんうん、でその後どうなることやら、そっからのストーリーということでございますね、はい、あんま言いたくないんですね、はいはいはい、まあ、それはね、はい、中でということなんですけど、はい、いやね、うん、まあ、僕らも、うん、ちょっと見させてもらいまして、 ありがとうございます、はい、もちろん、もうね、うん、いやでも今監督が幼少期時代って言われて、うん、予告へ見て、うん、監督こんな感じだったのって思っちゃう自分もいましたけどカシャカシャカシャとかベッドの人ずっといたのみたいな、それはしてないですけど、ね、それはしてないですけど、ね、まあざっくり、うん、どういうジャンルの映画って、まあ、くくるかどうかは別なんですけど、まあ、そうですよね、あるならばみたいなことなんですけど、うん、ねえ、はい、難しいですけどね、難しいですよね、うん、私もなんか何て言っていいのか自分でも分かんないなって思ってたら、はい、こう映倫の審査に出したんですけど、はいはい、映倫の、まあ、偉い方が最後にやってきて、はい、監督これは人間ドラマでいいですか、うん、って言ったんですよ。なるほど、なるほど、なるほど、僕はこれはホラーじゃないと思います、うん、で要するに映倫って多分こううちらがその DVD とか借りに行った時にジャンル書いてあるじゃないですか、はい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 、要するにあの名前をもらうってことだと思うんですけど、なるほど、でこれはホラーじゃない、人間ドラマだと思うって言ってくれて、うん、めっちゃ嬉しくて、あ、そうなんだと、確かに、うん、監督自身はホラーとしてなんかそのイメージで出してた感じなんですか、なんかいつも物を作る時にホラーかとかサスペンスだかとか人間ドラマかとかってあんまり何も考えてないっていうか、あ、そういうジャンルにとらわれてなくてってこと、ね、はい、考えてないんですけど、はいはい、でもどうしてもこう作ったものが、うん、私の今回の作品もそうですけど、今までやってきたものも結構そういう、なんていうんですかね、線が引きづらい内容が多かったりして、はいはいはい、でもやっぱその売るにあたっては何か名前をつけないといけないから、うんうん、まあ、やっぱホラーってことにされることが多かったんですよ。でもそれでこう見た人が全然ホラーじゃねえじゃんとか言われたりとか、なんかすごい不本意っていうか理不尽だなって思ったりすることがあったので、なんか今回はホラーってつかないんだ、なんかちょっとラッキーみたいな、なるほどなるほど、感じです。ホラーにちょっとトラウマみたいな書いてますね。そうですね。でも結構やっぱじゃあもうその例えばその映倫の方がその人間ドラマって言ったみたいに、見る人によってはこういう違うジャンルが出てくる場合もあるってことですよね。はい、そうですね。他の人が人間ドラマじゃなく、はい、例えばその僕の場合はこれ見た時、ヒーローものだなとか、あると思います、はい。そういう感覚もあるってことですよね。例えば、はい、じゃあもうその見た人にとってその自分でジャンルつけてくださいみたいなことでもあるってことですよね。うんうんうん、はい、本当にそう思います。結構ね、見る人によって全然感じ方違うと思うんで。はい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 。なるほど、はい、まあね、R18 ということで、そうですね、結構その、なんですか、過激な部分とか、はいろいろ出てくるので、はい、まあ、僕らも意外とそれを、まあ、知ってはいましたけど、はい、結構出てくるなっていうのが、あ、本当ですか、はい、印象的な映画でしたので、その、なんですかね、ああいう描き方、はい、その結構なバイオレンスがあったりするじゃないですか、あれってそのもっとなんていうんですかね、もうちょい柔らかくもできたわけじゃないですか、見せ方としても、うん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 、でもあそこまでこう見せたいっていうのは何かあったんですか。なんかすごくこう難しいんですけど、はいはい、まず企画としてはこう R18 のとんがったものを作るっていう企画です、うん、あさとさんやってください、うん、つきましてはあさとさんは暴力担当ですみたいなことなんですけど、まあ、エロ担当とか暴力担当とか、まあ、平たく言うとあって、なるほど。でもこう言うと私は逆に引き算したんですよね、うん、引き算、うん、あんまり直接的描写をしないようにしないように、だからもう
まあ、いろいろあるやられてるんだろうけど、それをこう見えないとか、はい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 、あなるほど、その主人公目線でとか、ね、声しか聞こえない、はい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 、なんかあと、まあ、言っちゃうとなんていうんですかね、例えば殴るとか、うん、蹴るとかって見るよりも、うん、本当の真の痛みってなんかそうじゃない気がするっていうか、だから見ている方は分かると思いますけど、分かります？分かりますよ。たった1枚の絵で、はい、この人ってこんな日常なんだって、別に暴力振られてるわけじゃない、うん、ないのに、もう見た瞬間、うわ、痛々しい、はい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 、見てられないみたいな、ね、あれって直接じゃないじゃないですか、はいはいはい、なんかそういうところでその本当のその彼女が置かれているなんか切実さっていうんですかね、はいはいはい、この子ですね、うんうん、はい、ヒロインの、はあ、そういうのを伝えていこうとした感じですね。なるほど、うん、でもなんかそういうのを逆にこう振れば振るほど見てる人がリアリティを感じちゃう、まあ、感じるから、うんうんうん、すごくこうどんどんこうね、うん、刺さるみたいですね。はいはいはい、はい、さあ、三井のこと、その、はい、このコーラさんが演じている主人公の三井のことを、はい、こう重ね合わせた部分もあるんですか、監督と。孤独なみたいな、うん、あの頃孤独だったなみたいな、そうですね、まあ言えることだけ言うと、うん、例えばその、あのお家でコーヒー作って、うん、なんかこう部屋に入ってっていうところとかは、うん、本当はその前にお母さんが、まあ、三井と同じ年頃の男と愛人作ってなんかイチャイチャしてるんですけど、うん、その前をなるべく音出さないように、うん、こう作ったコーヒーを持ってって、うん、部屋でこうやって飲んで、俺は30になった今もマンデリンばかり飲んでいるっていう、うん、なんかそういうとことかはすごくなんか自分に重ねて撮ってましたけどね。まあでもそのお母さんの描写ないですけどね、はいはいはい、まあ、予算の都合でなくなりましたけど、でもそういう、うん、なんていうんですか、お家の中でもこうしませんって感じで、うん、存在消し居心地悪いみたいな存在隠して生きてるっていうか、それは甲羅さん自体、うん、その、はい、例えば監督が指導をしたりして、はい、ああいう演技になったりしたんですか、それとも自分から出てきた演技なんですか、この三井の役っていうのは。コーラさんって本当にいっぱい話をして、うん、はいはい、もう基本的にはその、うん、なんていうんですかね、なんだろう、なんて言ったらいいんだろう、難しいんですけど、うん、コーラさんってとっても、うんうん、カメラが回った時に、うん、まあ、用意スタートってなった時に、はいはい、初めてこう湧き上がる感情というか、相手を目の前にした時に、相手が言葉をパッて発した時にどう感じるかっていうことを一番大事にしてるんですよ、うん、要するに生物であることをとっても大事にしてて、で私はそういうところがすごく好きで、うん、だからこうこの人ってこういう人ですよね、ああいう人ですよねみたいな感じで、いちいちこのシーンはこういう気持ちでとか、そういう話をしたことはなくて、お、逆になんかそうですね、うん、もう自分の中で、はい、もうその生の部分を出したという、すごくそこが面白くて、でもこう、まあ、見られたから分かると思うんですけど、うん、結構物語がその主人公がすごくなんていうんですか、一面的じゃないじゃないですか、あ、まあそうですね、この人って何、うん、要するにいい人なの悪い人なの、ね、どっちどっち、フラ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 するじゃないですか、うん、それを狙いでやりたいってことは、うん、もうど頭にもう話をして、うん、もう一番最初に会った時に話をして、うん、でそういう一面的じゃないキャラクターを作りたい、うん、でつきましては、うん、本当に大変失礼かもしれないんだけれども、うん、シーンによっては二つ芝居を撮りたいって私言うかもしれない、なるほどなるほど、要するにそのニュアンスがちょっと違う、はいはいはい、うん、っていうのを、でもこんなこと、あの本来ね、うん、あの俳優部に頼むのはね、うん、本当失礼なことだって分かってるんだけど、うん、こう脚本読んでも多分分かってもらえると思うけど、自分はこういうもうブレブレの世界っていうのを作りたいんだって、で、うん、その塩梅っていうのは繋いでみないと分からないところあるかもしれないから、うん、2つ取らせて欲しいところ出るかもって言ったら、うん、コーラさんが全然いいですよって、コーラさんいつも全然に小さい2間に入れるんですよ、全然の全
然あなるほどねもう全く構わないよという本当の全然ですよね。そう、本当の全然。そう、本当の全然。本当の全然だよ。全然は全然ですよ。全然は全然なんですけど、でもその言い方がいつもすっごい自分をこう、なんていうのかな、ほっとさせるっていうか、はい、そうですね、うん、そうですね。なんかこう、現場で、あ、脱線してすみません。いやいや、いいですよ。なんかこう、例えば、あ、もう三井で疲れてきてるような、かわいそう、出ずっぱりだから、うんうん、どうしよう休ませたいって思うんだけど今日は10時には終わりたいって思うのに11時になっちゃったりしたら、はいはい、なんかちょっと、まあ、ちょっとへこんで、うん、そのコーラさんにすいません本当は10時で終わりたかったんですけ ど, あ11時までかかっちゃって本当ごめんなさい、うん、明日とっても大事な重いシーンがあるのごめんなさいとか例えば言ったら、はい、全然っていうあ出たちっちゃいやつそうちっちゃいやつそうちっちゃいやついやもう本当の良くないですかめっちゃいいですよね。いいまあ、いいでも私すごい救われる感じしますね。そうそうだからそっからすごいモノマネするようになっていろんなところで全然いじってるやん急にいじってますよ監督いじり出したその全然はこれなんですよじゃないんですよいや大好きなんですよあの響きが小倉さんの全然がこう学生時代から、まあ、見させてもらって感じたのが、はい、あの学生時代の三井と大人になってからの三井、うん、容姿が変わってないと、はい、全くね、うん、その入れたちの感じ、はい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 、でもその女性のヒロインの人は千尋はちょっとずついろんな髪型の色であったり何だったり服装の感じであったり変わっていくのに変わってない、うん、これなんか意図するものってあるんですか。そうですね最初は変えようと思ってたんですよ、うん、それでなんかそのまあベタですけど、はい、学生時代をじゃあメガネでも かけてみるみたいに言って、はいはい、ただその大変なのが一瞬でおしゃれみたいになっちゃうんであこの、はい、この子が、はい、これつけてしまうとなるほど三井がおしゃれな感じになっちゃうんで そのモサい感じをねそうですねだからあのおしゃれじゃないやつっつってもちろん用意してもらってたらもうなんか案の定いかにもみたいな、うん、来るじゃないですか、はいはい、なんか牛乳瓶の底みたいな来るじゃないですか。もうかけたら弁蔵さんみたいなでしょ。もうかけたらいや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 みたいなコントかみたいな。ああなるほどね。もうピンキリで、うん、その下の方はもうコントになるし、上はかっこよくなっちゃうし、うん、真ん中もかっこいいしみたいな。でなんかいかにもはい年齢変わりましたみたいな、うん、そういう記号のメガネってどうなのって思って、やっぱメガネやめませんっつってやめて、うん、でコーラさんって、うん、あと。本当は手としては眉毛がすごくキリッてこう強い眉毛 してるから本当はコーラさんの今まで出られた作品とか見ててもいつも思うのはその年齢変わったっていうその時間経過って大体眉毛ありなしでやってることがあったりするんですよ。でその二人で話して普通いつもだったらあれですよね眉毛ありなしとかですよねっつってそうなんですよっつってでも三井ってその眉毛出しちゃうとちょっと強すぎる、うん、なんか意志が強い人みたいになっちゃうから、はいはい、いや、やっぱずっと意志弱いよなみたいな。そうなんですよ、うん、三井くんはやっぱ前髪ね、うん、ずっとこう目の半分ぐらいまでもずっと隠れてますみたいな風にした方がいいよねってなって、うん、だからあんまり変わらない感じの。そうですね、でもなんかそこは、うん、そうですね、あんまり言うとあれかもしれないですけど、まあ、予告で使われてるから三井がこう唯一全力疾走するっていうところでもう初めてブワッつって、うん、お髪がそうですね、あの顔つきが変わってもうあの瞬間ヘアメイクさんとガッツポーズで、うん、来たここで初めて前髪オープンみたいなあなるほどすごい感情がちょっと現れる感じだったんですね、はいはい、強い三井っていうか初めて、うん、え、あの、あと、うん、千尋の、はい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 、西川かな子さんっていう、はい、女優さんの、はい、こう結構体当たりの、はい、そのね撮影だったと思いますし、はいはいはい、それもう委ねた感じですか、それとも監督がもうガーッとってことですか。結構、うん、その西川さんと阿部さん3人で何回もこう、はい、やりましたね、まあ、リハーサルみたいなこと、はいはい、やっぱりね、まあ、大変な芝居というか、まあ、大変じゃないですか、うんうんうん、その場になってはい全部照明もできましたはい行けますよっていう時になってからどうしようか、うん、じゃもうダメなんで、まあ、遅いですよね、うん、それだとね、
で演出部、まあ、助監督たちと一緒にこうやっててもやっぱ助監督は助監督でしかないし、はい、やっぱり俳優部とちゃんとこう、うん、話っていうか、まあ、作りたいっつって、うんうん、だからその3人ですごく何回もやりましたね。あ、こういう演技とかこういうことをしようみたいなことですよね、うん、こういう動きするんじゃないかとか、はい、それに対して西川さんとかはもう本当、はい、もう全部分かりましたってことで、というか西川さんからもアイデアが出て、みんなでも揉むみたいな、だから本当すっごいありがたかったです。こんななんていうんですか、言いづらいこととかなかった、うん、本当に空気作りも、みんながこれをこう絶対良くしてやるっていう、うん、全員が本当アイデアを、まあ、その座長も含めてですけど、うん、ものすごいアイデアを出してくるんですよね。うん、こういうもちろん体当たりの演技というか、うん、人から見るとそういうなんていうんですかね、わ、重っみたいなシーンかもしれないけど、うん、いつでも何に対してもみんながこうたくさんアイデアを出すというか。それはね、うん、多分僕さっきお話聞いてたら、はい、やっぱ高良さんの全、うん、全っていうのが繋がってると思いますよ。いや、みんなそう、みんなそう、全ですよね、うん、気にしないで監督、引かないで、うん、ですよね、やろうよみたいな、うん、いやだからもうタイトルも、うん、アンダーユアベッド全然、はい、全然つけたらちょっと話があってないですか、サブタイトル変な感じになっちゃう。いやでもすごいいい話、うん、聞けましたわ。だどういうね、こう見てる方がどういう感覚になるのかっていうのも楽しみな作品だと思います、うんはい、さあ残念ながらお時間ということでございまして、いやだってこの後まだ何も言ってないですよ。何も言ってない、何も言ってないですか。だってこの後あの、はい、家の近くのあのなんかこう食堂の話とか、ね、いやそれは後でやればいいから、いろいろしたいのよ今やることじゃないんだよ。え、最後勝ち足で終わるみたいな結婚式じゃないんだから沖縄本当に監督と一緒に、はい、残念ですけども、はい、あっという間でございました。はい、はい、さあ、最後にですね、はい、これからこう作品をご覧になる方に向けてのメッセージの方、うん、はい、どういったところが見てほしいとか、はい、お願いします。お願いします。はい、あれ、はい、アンダーユアベッドはですね、うん、結構まあ内容的にはハードな部分もあるんですけれども、うん、なんかそのでもそれを逃げず隠れずやるからこそ、うん、なんか最後に味わえる強烈な癒しというか救いがある映画だと思ってます。なのでこう簡単になんか一面的にわ怖いって言うんじゃなくて、うん、本当にこの映画をちゃんと真の意味で味わってほしいなって思ってますので、ぜひぜひあの劇場にいろんな人に見てほしいです。あの足をお運びください。よろしくお願いいたします。はい、はい、ありがとうございます。さあというわけで本日は映画、はい、アンダーユアベッドの浅戸麻里監督にお話をお聞きしました、はい、アンダーユアベッドはですね、うん、明日の7月の19日から全国公開されますので、ぜひ劇場でお楽しみください、はい、さあそしてですね、来週のシネマトゥデイライブは、うん、映画横顔の主演であります、はい、筒井真理子さんをゲストにお迎えして、お送りしたいと思います。お見逃しの内容、はい、チャンネル登録の方よろしくお願いいたします。お願いします。浅戸監督、今日はありがとうございました。ありがとうございました。また来週お会いしましょう。さようなら。さようなら。Bye.